釣り方を教えてくださいね。浮き団子です。真似してみようかな。よいしょ。海坊主の釣り日誌。おはようございます。海坊主です。今日はですね、三瀬のとんがりというポイントにやってきました。今日は梅雨時期のイサキやクロを狙いたいと思います。釣れるかな。釣れればいいな。それではどうぞ。何釣れました？イサキ？おお、今からかな。何やこの風。ベラベラべっちゃんやんね。ベラベラべっちゃん。よいしょ。なんや。何やこいつ。なんていう魚やこれ。何枚釣りました？まさかこれ何枚釣りました？まあ6枚です。さすがですね。釣り方を教えてくださいね。いやいや、大したことなかったですよ。なんとなく沈ましてるけど。今生でもそんなこと言うですね。へえ。ああ。前は残らんかったですね。ああ、はいはい。こういるよ。ああ。後半からずっと潮の吹いて。ああ、はいはい。潮の吹きだけが春になったけど多分。そうですね。こう仕掛け斜めになってしまって。はいはい。この間木曜日もまるで一日中当てず。ああ。でもその潮でも釣ったでしょ。あの時、まあ自分は伊作さんまで黒い思う。おお。
旅館所でもつっけんよかですもんね。上手かですもんね。いやいや、たまたまですよ。浮き何号ですか。 3B です。 3B。 はいはい。3B に重りは B にも 3B と、3ダウン取ってるんですよ。まあ2段ですね。あそこに行くと 3B が下に2段、ハリスは2段です。ああ、へえ。ありそうにだ。それがもう潮のご看護だけだがもうハドスかもガーダマの一番も全部上にあるんで、多分今潮の系時かなり多分斜めに入る。真似してみようかな。真似してみようかな。よいしょ。おい、さっき。ちょっとかぶりけど腹パンパンのいいさっき。どこかかってる。よし、連発すっかな。ありがとう。連れてくれてありがとう。構えちゃった。美味しかったな。初めてです。よいしょ。連発だ。おかしいね、俺が連発ね。
ああ、だいぶ流した。まあまあねえか。やった。よいしょ。またかな。またかな。イサキじゃないか。イサキかな。大型イサキかな。まだこの強化から。どうしよう。最後までご視聴いただきありがとうございました。